かいじゃないですか。あ、僕もまあまあでかいと思ったけど。そっちの方がでっかいっすね、それ。写真撮らせてもらっていいですか。ありがとうございます。ありがとうございます。空気が上がってきたんですかね。そうでしょうね。こちらこそありがとうございます。そうですね。